偽りの情報は罪である、と、ローマ法王が警告している。米国の大統領選以降、米国のメディアも、その後追いをしている日本のメディアも、ついに、馬脚を表した。メディアが報道しているニュースは嘘だらけであることに世界が気づき始めた。日本の主要メディアは、新聞を中心とする活字メディアと、電波を使用する映像メディアである。この主要メディアは巨大な利権と権力を持っている。メディアは、フェイクニュースを報道し、メディアに都合の悪いニュースを報道しない権力も持っている。メディアを支配する者が、世論を作ってきた。しかし、その図式が崩れつつある。インターネットは、情報通信の革命であり、一個人が、直接インターネットから情報を受け取り、そして、情報を発信することによって、フェイクニュースを流す主要メディアを必要としなくなってきた。庶民の活字離れが進み、新聞が売れなくなってきた。新聞社は、販売部数の減少を補うために、新聞の販売店に、無理やり新聞を買い取らせている。このような詐欺まがいのことをして、新聞の販売部数を水増しして、広告主を欺いている。こんなことをしている新聞の販売部数は、必然的に、減少していく。電波は、公共のもの、すなわち、国民のものである。しかし、日本の電波は、主要テレビ放送局が独占している。放送局は、巨額の利益を享受しているにもかかわらず、電波の利用料金は極めて安い。電波は、国民が自由に使えるはずなのに、ほぼ、主要テレビ局以外に電波を利用することができない。テレビ電波が世論誘導と、洗脳のために使われてきた。しかし、国民は、もう、フェイクニュースには騙されない。